本当に、まあ、ずっと前に一緒にバトルしたこともあるんですけども、その絵の綺麗がますます増して来られてる方だなと思って、女性の表情とかのシャープさがどんどん増してきてるなっていう、まず顔が最初に意識がいくっていう、表情の良さっていうのにリュウキリリーさんの絵の魅力が全部詰まってるんで、なんか顔からスタートしてそこからこう小雑に調に広がっていく、実はそのテーマも実はその途中にあったりするもんだったんだっていうところもまだ含めてるのは魅力ができてるなっていう思いますね。長いスクエアの真ん中に人物を置いて、もうそこからもうぶれないで、じゃあもう中央に箱であり、その後ろにもあの箱を感じさせるものがありってと、うん、であとはやっぱり後半のエフェクトとかっていうのも余裕を感じさせるぐらいの配置ができてるんで、ファッションの分なんかスタイリッシュなジャンルだと思うんですけど、そういうジャンルがあるかどうかっていうのは後世の判断だと思うんですけど、スタイリッシュなイラストレーションリミッツの中でも相当一角をなしてるんじゃないのかなと思います。